今回はですね、20代から、まあ、40代ぐらいまでの比較的若い方をに来ていただきたいと思って作った、まあ、今までにない、大学にない新しい焼き鳥居酒屋になります。料理はですね、すごく力を入れてまして、まず、純系焼き鳥ですね、あのショルダリムなんで純系焼き鳥は、もも、つくね、こういったですね、売りになるものをご用意してまして、さらには、名物の3本柱として、今回牛もつ煮込み、あと特製肉シューマイ、あと、拳が効いたですね、おでん、こういったものをご用意しています。今日はですね、サイドメニューとしてアジアの、アジアであったりとか、和洋の要素を取り入れたサイドメニューもラインナップしています。オープン時間が16時で、土日はですね、2時から、開けてますので、その早い昼飲みからですね、夜遅くまで、いろんなシーンで使っていただければというふうに考えています。